子さんって見た目めっちゃいかついじゃないですか。そう、めっちゃ可愛いじゃん。いやいや、まあ肌とか綺麗だけど。すごい可愛いって言われる。肌とか綺麗だけど、ベビーフェイスって言われる。めっちゃ綺麗よね、朝倉未来さんも優子さんも。まあ置いといて、それはおっさんが肌綺麗とかどうでもいいんですけど、あのぶっちゃけ、あの寄せに来るような喧嘩自慢みたいな人にはやっぱ負けないんですか、そのいかついがたいとかしてますけど。寄せって何？予選とかに。あ、予選、うん、予選とかに来るよね。でなんか椅子蹴ったりとかさ、いろいろみんなするじゃん、あら売りたいとか、ああいうようなやつにはやっぱ負けないぐらいは強いんですか。負けないんじゃない。ほう。それ普段からも鍛えられてるってことですもんね。基本的に男として死ぬまで、なんだろう、強くありたいっていうのがあるんで。はいはいはい。まあね、まあ負けないんじゃない。ぶっちゃけ出場とかもあり得たりするんですか。いやー、どうなんだろうね。面白ければ出場するんじゃない。いずれ今度はさ、おいおっさん、おい運営が何でか知らねえけどよ、お前とやりたいんだけどみたいな、それで、あ、じゃあちょっとスパやりますかみたいなのもありえるんじゃねえかなと思って。俺一回やらされてるからね。あ、マジっすか。なんだっけ、あのミクルさんの中ドッキリかな。はいはい、あれは見たけど、あれやってはないじゃないですか、一応。でもスパはスパじゃん。まあまあでもいいんじゃないですか、そういう流れで面白くなるんだったら全然やるんですよ。そうなんですよね、うん、もうブレイキングダウンで次どんどん新しいのを投入していくから、あそこにいる人たち全員多分やろうと思って戦える人たちじゃん。はいはい、当然ミクロさんもそうだし。はいはいはい、なるほどね。面白ければやりますよ。うわ、これヒント与えちゃったな、次出てくる予選の人たち。ユーゴさんとか堀さんとかに絡め。いや、これ絶対そしたらさ、出場できる確率上がるじゃん。まあ確かにね、確かに確かにね、というか、まあ、その違うやり方で、やっぱ今回もほらそういう株って、なんかそのただなんかそのいつもなんか椅子蹴ってウリタさんに絡んどきゃいいみたいな、いうよりはまあなんか違うやり方考えてね、あの、あ、そうきたみたいなのはうちらも待ってます。逆にそう、はい、そう、例えばね、この運営のミキシーさんがすごい好きで、ミキシーさんに今日かっこいいところ見せようと思ったんでみたいなね。それはないか。ミキシーってそんな認知されてないじゃん。いや、なんか切り、いやでも切り抜きでなんか美人のなんちゃらみたいなバズってたじゃないですか。言われてるね。はい、かわいいって感じ。かわいい、はい、かわいいお二人、今後ともブレイキングダウン楽しみにしてます。ひろゆきモノマネいいよ。